アキシのゲーム部屋。皆さんこんにちは、アキシです。前回の攻略動画ではですね、こちらの機体を傾けてめっちゃ遠くの敵を戦艦砲12門で狙撃できる機体を作りました。でそれなりにね、機動力もあって、このように砂漠なんかで走ってるとね、結構気持ちいいんですよ。それなりの機動性もあって、攻撃力もあって、もうなんかまるでエクストレイルのね CM みたいなねまあまだ限られたパーツの中で作ってる機体なんで、まあ、アラは多いんですけど、まあ、この機体も面白いんだけど、せっかくね、RR 社のミッションが出てきたということで、今日、RR 社のミッション、残り2つ攻略して、で、RR 社のパーツを使った機体で、どんどん攻略していきたいんですよね、これからの試みとしては。なので、まあ、ミッション攻略しつつ、最後に手に入れたパーツで、新しい機体を作って終わりたいと思います。それでは早速進めていきましょう。はい、こちら超ブサイクなんだけど、一応これもね、ホバーバッグを使ってます。タイヤをホバーリングで挟み込んで、ホバーリングが手に入ったんでね。こいつは何に使うかっていうと、ミッションのエリアまで 2.2 キロありますね。これで一気にミッションのとこまで行きたいと思います。まず上昇して行くぞー、ひとっ飛びー。ボタン押しっぱでね行けるんで。はい、着きました。あっという間に着きました。さてと、このミッションはですね、小さい機体じゃないといけないので、まあ別に小さい機体じゃなくてもね、ホバーバグ使ってる機体ならいけちゃうんですけど、こいつでいくか。なんだなんだ、どうした、なんでそんなガクガクしてる。あ、充電しなきゃ。相変わらず英語でわからない。レーザーが見えるね。あのレーザーをかわしながら進んでいくんですよね、このミッションは。よし、行くぞ。ギリギリかな?ギリギリだね。よかった、ブースターついてて。さあ、このようにレーザーをかわしながら進んでいくんですけど。やばいやばいやばい!あー!やられた!うわ。取れただけか。何気に火力あるんだな。よし、こいつをね、壊して、あー危ねえ。こいつをですね、壊して、今のね、バリアを張ってるね、電気みたいなのを倒すと、無敵バリアが解けますんで、そしたら、普通に倒せるようになるんでね。OK。開けてくれ。なぜ開かない。あ、このボタンを押さなきゃいけないんだっけ。このボタンを押すと開くみたいですね。さあ、おいしょー。あぶねえ。わわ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 、あぶねえ。あぶねえ。よし、倒した。オッケー。痛い。一瞬で取れちゃうな。壊されないだけいいか。そう、油断したぜ。あ、あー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 、もったいね。そう、壊されたよ。油断したわ。一気に持ってかれたシールド、普通に食らうとやばいな。え、敵迷い込んでるし、危ねえな。お前も迷い込んだのか、ここに。危ねえ。よし、こっからはなんとか当たらずに行くしかねえな。今だ。うえうえ。オッケー。怖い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 。はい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 。ここか。あっちか。このタイミングだな。よーし、オッケー。なんか敵が敵が待ってんじゃん。出待ち、俺の出待ちファンですか。今だ。よーし、ここにあるんすよ。あー、でも油断は禁物だよさっきもそれでやられたからね。油断は禁物。オッケー。あれ、お前やっつけてくれたのか、ここにいたやつ。ありがとう。やっと充電ができる。何はともあれクリアしました。イエーイ。新しいパーツがもらえるぞ。確か新パーツもらえるはずなんだよね。オッケー。
タロンレーザーと、なんだっけ、なんとかホイール。RR 社のミッションもう一個あるんですよ。それをちょっとやっていきましょう。ホバーバグ機体でとりあえず行こうかな。よいしょ。多分ミッションが出てるはず。あー、出てるね。ブラスターバトル。お、見えてきた、見えてきた。このドームみたいなやつ。ここが会場ですね。これを買えって言われるんだよね、確かね。キルオーダー。物騒だな。ははっつって。ジョークだよって。めっちゃ銃向けてるもんな、こっちに。ほらね。10万円。おいおい、金持ってねえじゃねえか、つって。2万しかないんで、7万2000円ちょっと貯めましょうか。採掘か、ミッションをこなすか。ミッションの方が早いかな。採掘でもいいけど。あいつらを倒せばいいのかな。楽勝だね。あ、ちょうどホバーリング欲しかったからちょうどいいや。いただきまーす。よっしゃ。あ、ソーラーパネル。おー、嬉しい。ちっこいのがめっちゃいっぱいいる。こういうミッション好き。チャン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 。いいね、こういう機体作りたいな。よし、お金が貯まったんで RR 社のミッションやっていきましょう。これを買ってですね、でこれに乗り換えます。でこれでこの中に入って敵が降ってくるんで、で2分間逃げ切れれば勝ちですね。うまーく立ち回りが必要ですね。うおー、まあ幸いにも敵は強力な武器は積んでないんでね。あ、シールドが、シールドがありました。やばい、ちょっと逃げに切り替えよう。まあ円を描きながら逃げればそんなにやられることもないんじゃないかな。シールドがダウンしても落ち着いて、落ち着いていけば大丈夫です。ずっとぐるぐるしてれば大丈夫だね。はい、もうちょっと。 OK、 クリア。はい、これで出るとですね、ミッションが完了します。イエーイ、ゲッツってやってるね。ゲッツって。はい、 RR 社のライセンスが最高になりました。最高言ってもレベル1なんだけどね。これで全パーツが買えるようになりました。ただね、注意が必要なのは注文端末がないんでね、もし交易場にいいパーツが売ってたら確保することをお勧めします。お、ライセンス3。はい、ちょっと手に入れた RR のパーツを使って機体を作ってみました。めっちゃ強そうでしょ。ミドルレンジ機体ですね。あれちも何のその、ちょっと見た目かっこ悪いんでね、もうちょっとかっこよく仕上げたいな。めっちゃ強そう。はい、というわけで今日もご視聴ありがとうございました。 RR のライセンスを手に入れて、ミッションも全てクリアして、全てのパーツが買えるようになりました。次回からはですね、この RR のパーツを積極的に使ってミッションの方を攻略していきたいと思っています。それでは今日はこの辺で、またねー。Yay!